はい、どうも皆さんこんにちは。私木野と申します。ウィッシュルーム天使の記憶続きからやっていきましょう。ということで、前回、ケビンとグレイスとアイリス3人の関係がね、いろいろ分かりましたが、ルイスの部屋に戻ってまいりました。どうだった？なんか分かったか？あのカセットテープは？あのテープはグレイスがアイリスに送ってきたものだった。グレイス？グレイスって誰だ？初耳だよね。そういえばアイリスの姉だ。アイリスの姉さん？それからグレイスはメリッサの母親だ。え？なんだって？ってことは？そうだ、ケビンの行方不明の女房だ。なんだよそれ。グレイスは2年前、夫のケビンが起こした医療事故の多額の賠償金をどこからか一人で工面してきたらしい。どこからかって、やばい金なのか？それ以外はあんま考えられないよね。だろうな。グレイスは半年前にメリッサを残して家を出て行方不明だ。グレイスは家を出た時、アイリスにあのテープを送っている。そしてアイリスにクリスマスまでに連絡がなかったら、あのテープを持ってホテルダスクへ行けと伝言を。テープを持ってホテルダスクへ行けだと？ああ、そのテープを天使の絵を描いた男に渡せとな。天使の絵を描いた男？ああ、天使の絵だ。引っかかる話だ。ああ、ルイス、2年前の宿帳を調べたい。わかった、マスターにバレないように後で事務室を調べてみる。グレイス・ウッドワードがこのホテルに泊まったことがあるかどうかを。ああ、頼んだ。有能だなルイス。任せとけよ。じゃあその前に約束の一勝負しようぜ。わかった。そっか、ボーリングやるって言ってたもんね。じゃあとりあえずバーに行けばいいのかな。あ、なんだこっちだ。どっち？あ、ここ？こんなところでやるのか？何言ってんだ、こんなところでやるから面白いんだろ。そうか、早速始めようぜ。なんだ、どんな感じでやるんだろう。なるほど、わかりやすい。まずはあんたからだ。え、これ普通に、あ、ガーター。下手くそ。そんなもんか。次は俺の番だな。腹立つわ。あー、なるほど、一回なんかシュインってやってからのポーンってやるやつね。あ、こんなもんだな。一投目は俺の勝ちだな。あ、そういうやり方でいくのね。あー、もう全然指が滑るんですけど。あ、何が起きたんだ最後。ああ、やっちまった、まずいことになった。その植木鉢、マスターが毎日手入れしてるやつなんだ。けっ、ついてないや。おい、よく見ろよ。あ、なんだこれは。鍵が入ってる。古い鍵。鍵だ。どうして浮気鉢の中からそんなものが。やばい、あんたたちこんなところで一体何をしてるんだい。心配はいらないぜ、話してただけだ。隠してもダメさ、またボーリングとかバカなことをしてたんだろう。バレてたか。当たり前だよ、あんなにゴロゴロ言わせてたらすぐにわかる。ゴロゴロ、マスターだってもう気がついてるし、今度やって見つかったらきっとクビだね。勘弁してくれよ、俺の唯一の楽しみなのに。知らないよそんなこと。ちっ、冷てえな。それよりさ、あんたたちミラを見なかったかい？ミラいないのか。エアを出て行ったまま帰ってこなくて、レストランやフロントにはいなかったし、どこにいるんだろう。やけに心配そうだが何かあったのか。
え、やだね、何もないよ、何にも。怖い、この笑顔めっちゃ怖い。そうか、ならいいが、あんたたちもしミラを見かけたら私の部屋に戻ってくるように言っておくれ。頼んだよ。ある意味ラスボス感あるよな。ローザはそう言うと慌てて立ち去った。なんだよあれ、なんかあったな。ああ、ミラを探してみるか。そうだな。じゃあお前は1階を探してくれ、俺は2階を探してみる。了解。それからなんだ、これを渡しておく。さっきの鍵だろ。調べてくれ、これがどこの鍵なのか。了解。え、植木鉢は掃除しなくていいんすか。植木鉢は掃除しなくていいんすか。めっちゃ割れてますけど。いいみたいですね、掃除しなくて。じゃあ2階に行きましょうか。ミラちゃんもしかしてハイドさんの部屋とかにいたりするんじゃない。ミラはどこに行ったんだ。ハイドさん自分の部屋に1回戻ってみましょうか。あー、さすがにいないか。あ、いた。ん、誰かいる。ミラちゃんでしょう、やっぱり。あれはよかった、ここで、ここにいたのね。ミラ、おい、どうした、一人で星でも見てるのか。夜は冷える、ここにいたら寒いだろう。ノースリーブのワンピースじゃ。ローザが探していた、何かあったのか。ローザに何か言われたのか。何言ったんだローザが。手帳を広げて渡した。なんて書いてあるんだろう。ん、手帳を広げる。Who are you looking for? 何を探している？誰を探している？誰を探しているのか？ローザにそう言われたのか？ローザはあんたが父親を探していることを知っているのか？ローザと筆談をしたか？ローザから他に言われたことはないか？これに書いてくれ。でもローザはミラちゃんの手助けをしようと思って聞いたのかな、それとも何か秘密を知ってるのかな。I know you father. え、 your father か。父親を知っている、父親を知っている、そう言われたのか。どうしてローザはそんなことをミラに言ったんだ。風が冷たくなってきた。ローザが心配している。部屋に戻ろう。でもまたローザに尋問されちゃうかもしれないよね。何だったんだろう。とりあえずじゃあ2人で戻りますか。ここに来てローザがなんか一気に怪しくというか、なんか知ってそうな雰囲気出てますね。ミラちゃんのお父さんを知っているってことは、もしかしたらブラッドリーを知ってるっていうことになるのかな。コンコン、ハイドだ。ミラを見つけた。ミラ、早くお入り。なんか嫌がってんじゃん。どこにいたんだい。屋上だ。寒かっただろう。温かいお茶でも入れよう。ミラ、さっき私が話したことは忘れておくれ。何も気にすることはないからね。ちょっといいか。なんだい。少し話がしたいんだが。ミラのことで。ミラのこと。あんたと二人で話がしたいんだ。わかったよ。ちょっと奥の部屋で待ってておくれ。ミラにお茶を飲ませるから。睡眠薬とか入れないだろうか、お前。
大丈夫か？奥の部屋で待っていておくれ。なんで見せてくれないんだ、その睡眠薬入れるシーン。じゃあとりあえず奥の部屋に行きますか。ここは寝室か、結構広いね。あー、家族の写真。ん？何がタップできるんだ？これもしかしてでもローザなのかな。めっちゃ綺麗だけど。古びたパンフレットが置いてある。カレンダー、これも写真。男性とローザの写真。これが息子とかなのかな。他に何か調べられそうなことはあるか。あ、出ようとしたら戻ってきた。待たせたね。ミラの様子はどうだ。温かいお茶を飲んだらほっとしたみたいだ。そうか。で、話ってなんだい。私に何か話があるんだろう。ああ、でもその前にここにある写真のことを聞いていいか。いいけど。待ってる間に写真を見せてもらった。ここにある写真は誰の写真だ。私の写真だよ。あんたの写真だと。今の見た目からは想像つかないって言い方がすごいね。じゃあこの花嫁も私に決まってるだろう。そうなんだ。そうなんだ。なんだよその顔。そんなに驚くことないだろう。私にだって若い時はあったさ。そうだな。でもなんだよ。この写真のあんた、ちょっとやばい。やばいだって？やばいくらいい女だ。やばい、ハイドさんからそんなこと言われるのがまずやばい。あらやだ。大恋愛の末の結婚か。幸せそうな顔をしている。そうだよ、その時の私は世界で一番幸せな花嫁さ。言ってくれるな。そんなに幸せだったのか。ああ、好きな男と一緒になれて本当に幸せだった。知らなかった。あんたがそんなに情熱家だったとは。あんたの亭主そんなにいい男か。ああ、私にとってね、最高の男だ。そう言ってくれる妻っていいよね。その最高の男は今どこにいるんだ。きっと今頃はどこかの船の上だろうよ。船の上？あんたの亭主船乗りなのか。ああ、そのはずだけど。そのはず？ここんとこ会ってないから。会ってない？確か最後に会ったのは5年前で。5年前だと？ああ、間違いないね。確かあれは私がこのホテルで働くことを決めた時だったから。なんて夫婦なんだ。うちの亭主のこと、これ以上話しても仕方ないだろ。それより、あんたミラのことで話があるんだろ。そうだ、ちょっとあんたに聞きたいことがある。何の話だい。あんた、ミラについて何か知っていることがあるのか。何のことだい。ミラは屋上で考え込んでいた。あんたに何か言われて。あんた、ミラに何を話したんだ。知らないよ。うわ、急に白を切る。私はあの子に何も話しちゃいないよ。突っ込もう。嘘をつくな。あんたはミラに話したはずだ。誰を探してここにやってきたんだと。え？どうしてあんたそれを知っているんだい。ミラから聞いた。どうやってあの子から聞いたんだよ。筆談だ。ノートに書いて話した。なんだ、
そうだったのかい。じゃあ隠しても仕方ないね。あんたどうしてミラが誰かを探していると思ったんだ。それはあのパンフレットを見たからさ。なんか中に書いてあったのかな。もしあるんだったら隠さずに教えてくれ。何もないよ。私はミラを心配している。隠し事なんてしちゃいない。どうした、何か隠しているんだろう。あんた正直者なのか。何か隠してるんでしょ。何を言うんだい。何も隠しちゃいないよ。あの子の父親のことなんて何も。ポロッと言うの定番の言い方じゃんそれ。あ、いけないって。定番すぎる言い方じゃん。ああどうしよう、誰にも言わない約束だったのに。誰との約束だろう。誰にも言わない約束って何のことだ。誰と約束したんだ。俺の知らない、知ってる人間でしょう、ここは。ああ、その人は私を信用して、私だけに打ち明けてくれたんだ。その人の秘密をね。秘密ってなんだろう。秘密ってなんだ？言えないよ、秘密なんだから。わかってるよ。あんたが口の固い人間だってことは。きっとあんたにそのことを話した人間は、あんたにだから、その秘密を話したんだろう。あんたを信頼して。そうさ、当たり前じゃないか。でも、もしかしたらその秘密がミラに何か関係しているようなら話してくれないか。俺を信じてくれ。あんたから聞いたとは決して言わないから。あんたから聞いたって言わなくても知ってたらあいつが言ったんだろうって思うよね。ミラの父親のことってなんだ。あんたはミラの父親のことを何か知っているのか。もしかしたらね。もしかしたらどういうことだ。あの子がもし父親を探しているんならちょっと思い当たることがあってね。なんか昔来たお客さんの中にそういう人がいたのかな。思い当たることってなんだ。話せないよあんたには。話してくれないか。俺を信じてくれ。あんたを信じて？そうだ、他に言いようはない。俺はミラがどうしてたった一人でここにやってきたのか、あの子の父親がどこにいて何をしているのか、それが知りたいんだ。どうして？ミラを自由にしてやりたいから。ミラを自由にする？どういう意味だい。自分の目の前から消えた人間を探し続けるのは辛い。そしてその消息が分かるときはもっと辛くなる。人の消息が分かるときには大抵知りたくもなかった事実が知らされるからだ。ミラもきっとそのことは分かっている。でもあの子は父親を探さずにはいられない。そして父親を見つけるまであの子は自由になれない。まあね、呪縛みたいな、束縛みたいな感じなんだろうね、気持ち的な。パンフレットがどうしたんだ。あのパンフレットって俺も持っているパンフレットのことか。ミラが持っていたパンフレットだよね、きっと。そうだよ、あの子が213号室の若い男の車に乗せてもらった時、あの男に見せたここのパンフレットだよ。あの古いパンフレットを見てわかったんだ。何がわかったんだろうね。その当時のことかな。もしかしたらミラが探している人って昔このホテルに来たことがある人じゃないかって、あのパンフレットを見てそう思ったんだよ。うん、どうするかね。話してくれ、あんたが知っていること。あんたには迷惑はかけない。この目を信じて。わかったよ、そこまで言うならあんたには話しておくよ。なんとなくそんな気がするからさ。俺を信じてくれるのか。その代わりミラの父親のことちゃんと調べておくれよ。わかっている。実はね、ミラが持っていたここの古いパンフレットのことなんだけど、私あれを見てすぐに気がついたことがあるんだよ。あれと同じものを見たことがあるってね。見たことがある。
どこで？マスターの部屋だよ。ダニングの部屋だと？マスターは普段は自分の部屋に絶対に他人を入れない人なんだけど、私には時々部屋の掃除を頼むことがあってね。その時に見たんだよ、あの古いパンフレットと同じものを。それでなんとなくピンときたんだよね。ピンときた？何が？こいつ意外と勘冴えてるからな。もしかしたらミラは昔ここに来たことがあるんじゃないかと。どうしてそう思ったんだ？マスターがそう言っていたからだよ。マスターがここのオーナーになったのは5年前のことだけど、あのパンフレットはそれよりもっと前の古いパンフレットだったから、ちょっと気になってね、パンフレットのことを聞いてみたんだよね。そしたらその時マスターが言ったんだよ。昔家族と一緒にこのホテルに泊まったことがあるんだって。パンフレットはその時のものだって。ダニングには家族がいるのか。マスターって人は自分のことはほとんど話さないんだけど、ずいぶん前に一度だけ私が亭主に会えないって愚痴った時にさ、自分の家族の話をしたことがあってさ。家族の話？ああ、娘がいるんだって。離れて暮らしている娘がね。ダニングには娘がいるのか。もしかしてあの写真？そうだよ、あんたには知らないふりをしていたけれど、あの女の子の写真、きっとあれ。そうだね。でもその娘さんとは訳があって離れて暮らしているそうなんだよ。だからさ、ミラが誰かを探しているらしいって分かった時、私の頭にはすぐにマスターのことが思い浮かんで。だからミラに父親を知っているなんて言ったのか。そうなんだよ、それでそう言っちゃったんだけど、そうしたらミラが悲しそうな顔して出て行っちゃって。そうだったのか。ねえハイドさん、だからもしかしたらミラの父親はダニングって言いたいのかな。違うよね。そうだね、違う。え？ミラの父親の名前はロバート・エヴァンズという画廊のオーナーだ。そうだったのかい。ああどうしよう、私の早とちりでさ、ミラには悪いこと言ってしまったよ。そんなに気にするな。だといいんだけど。まったく私って。でもね、気になるんだよやっぱり。何が？マスターのことだよ。マスターは私がミラの面倒を見ることも嫌がるし、ミラのそばに行こうともしないんだけど、でも何かありそうなんだよね。そうか。マスターにさっきこう言われたんだよ、明日の朝になったらミラを警察に連れて行けってね。いいんですかそれでって聞いたら、マスターは私から目をそらしたまま、いいんだって。ハイドさん、私もあんたと同じさ、なぜかミラのことが気になるんだよ。私も協力するから調べておくれ、ミラのこと。わかった。ところでちょっと教えてくれ、このホテルの中に天使の絵ってあるか？天使の絵？あるのか？ないね、そんなものは。リンゴの絵ならたくさんあるけどさ。リンゴの絵至るところにありますよね。しかも個数が違う。同じような絵が5枚もあるんだが、前から気になっててさ。俺が聞いているのはリンゴの絵じゃなくて天使の絵だ。ないよ、このホテルに飾られている絵の中に天使の絵なんて。あるのはリンゴの絵だよ。リンゴの絵か。そういえば俺の部屋にもあったな。5枚あるんだね、全部で。まあじゃあ今回はこんな感じか。あんたの話が聞きたい。まだ聞きたいことある？さあじゃあミラちゃんの方に話しかけてみますか。心配するな、お前の父親のことは俺が探してやる。それで終わりか。じゃあちょっとダニングの部屋の方に、あ、ポケベル、わー鳴っちゃったよ。エドに電話をしなくては。じゃあ今回はここまでにいたしましょうか。ご視聴ありがとうございました。また次回に続きます。